ご乗車ありがとうございます。小倉です。車内にお忘れ物、なさいませんようご注意ください。この列車はのぞみ15号博多行きです。10番目はご注意ください。のぞみ号博多行きにドアが閉まります。全然俺のやつ買うんだろう。